はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイアーエンブレムイフトーマ王国編第24章やっていきたいと思います。まあ、とりあえずもう温泉はいいっすね、入らなくて。で、あとちょっとドーピング税がかなり減ってきたんですけど、お金もかなり減ってきたんで、まあ金集めすればいいっちゃいいんですけど、今回はちょびっとドーピングでいきましょうか。24章、アリシヒの面影。シェンメイの最後を乗り越え、ついに王女ローランへと到達する一行だが、ここで待ち構えていた敵にミカミックスは答えの出ない迷いを抱くことになる。うん、なんか大体こんな始まり方だな。なんか思いがけない敵が現れたとか。アクアさん、この奥にトーマ王がいるのですか？ここが王女？結構ボロっちい感じだな。そのはずよ。でも嫌な予感がするわ。ああ。この城門、早く来いと言わんばかりだからな。しかし、何が待っていようと突き進み、諸悪の根源を叩き潰すまでだ。みんな気を引き締めていきましょう。何ですか？急に真っ暗に。停電か？てか電力どうなってんの？てかそもそも電気なの？それがわからん。敵の罠ですか？みんなどこです？なんだ、てかろうそくみたいなのが後ろにあったな。今もう何かが現れる。これは巫女だ。超怪しいんだけど、邪悪すぎだろ。こうしてまたあなたたちと会えるなんて本当に嬉しい。なんかジジって言ってるんだけど。マジ怪しすぎだこいつ。騙されんな、叩ききれ。ミカミックス。そんな、お母様、よかった、またあなたと会えるなんて。違います。あなたはお母様ではありません。トーマの眷属です。ミカミックス、落ち着くのです。私はあなたに力を貸すために来ました。私を、母を信じてください。いや、やめてください。お前は母親ではない。それ以上、お母様の声で喋らないでください。私は人は信じます。でも、お前は信じない。トーマの眷属は信じません。甘いな。どうしてです？あなたが私を信じてくれなくても、私は娘のあなたを信じているからです。本当にお母様なんですか？はい。トーマの眷属となり、トーマ王に操られても、それでも私はあなたの母親です。トーカ。てか、トーマの眷属って自分で言ってんじゃん。ありがとう。ミカミックス。愛しい我が子、あなたにだけ真実を伝えます。ここから先は迷路のようになっていて、数多くの罠が仕掛けられています。お母様。いいですか？青の扉です。これが罠から逃れる正しい進み方。どうか忘れないで、そして必ずトーマ王を倒してください。お母様。アクアさん？これはアクアさんの歌です。こっちの方から聞こえますね。なんで敵陣のど真ん中で歌ってんだアクアは。アホかお前は。敵にも見つかるぞ。よかった。無事だったのね。はい。どうしたの？顔色が悪いようだけれど。いえ、何でもありません。この先何があるか分かりません。慎重に進んでいきましょう。結局黙ってるし。さっきのやりとりは黙ってんのか。戦闘準備画面だな。出撃ユニットは普通だな。あ、この扉か。青い扉か赤い扉。なるほどね。敵が全然いねえな。とりあえず、ま、攻撃系だけちょっと上げとくか。そうすると よし、オッケー。これで行きましょう。行くのですね。ミカミックス、ここはトーマの呪いがかけられた場所。間違った扉を開くと近くにいる者たちに災いをもたらします。間違えないで、まずは青の扉を開くのですよ。それからトーマ兵はまだあなたたちの存在に気づいていません。うまくすれば戦わずに通り抜けることができるかもしれません。なるほど。
敵将を探し出して撃破。じゃあまずはちょっと防陣を組みますか。自分とフェリシア、龍馬はモズメと組むでしょ。あとどうしようかな。アシュラはカミラと組んで、宝箱要員、宝箱があるかどうかわかんないけど、あとこんなもんでいいかな。じゃあよし、 OK。 こいつがここまで行って、あとどうすればいいんだ。先手必勝でぶっ倒せるな。サンダーソード倒します。おっとっと、扉の鍵を手に入れた。やったってことは1ターンにしよう。1ターン、あとちょっと進んで、こんな感じでいいかな。あ、写し見使っとかないと。よし、何見つかった。敵が出てきた。こっち倒せっかな。減るけど倒せる。倒せ、痛い。片方かわしたか。次はどなたでしょう。吸収できるのだよ私は。倒せるな。分身の術、いや影分身の術かこれは。安らかにで吸収完璧じゃないか。こいつは倒せるな。鋼の斧プラス5っすかな。できる限りのことはする。マジ強い。食らったか。しかしこいつにはアマテラスがあるからね。アマテラスがここが一マスになってんな。ってことはだよ、ここにこいつ置いて、上にこいつ置いて、こいつここに置いて、こいつここに置けばバッチリ道塞いだな。よし、これでいこう。おお、弱え。こいつなんで匠狙ってきたんだ。弓兵なのに。あ、また出てきたよ。いいね、回復完了。じゃあこいつここに置いて、下はここでいいでしょ。あの忍者マンはこいつで倒して、ほらピスッと完全勝利っと。レベルアップ。お、15レベルになった。さ、迷宮の一撃、迷宮止水か。で龍馬で後ろを狙って、さらば銀の薙刀か。銀系はマジ攻撃力高いからな。サンダーソードの威力が弱い。早く転職したいんだけど経験値が全然上がらない。スキルが覚えられないからな。いい機動力してるなこいつは。相変わらず無駄無駄。でも魔法防御低ければ、あ、じゃあこいつ龍馬か。攻撃力高いのはなぜ匠を狙う。君はあれ鍵持ってんの誰だっけ。俺か。ちょっとまだ扉は開けないで、すぐになだれ込める準備をしよう。マークスだろ、匠だろ、とレオンもちょっと前の方に出しておきたいな。もう2ターンかな。そうするとちょっとこいつらが来るのが遅いから、いや、いっかな。ちょっと開けちゃおう。もうこんにちは。そうです、それでいいのですよ。次も青の扉を開くのです。これ赤の扉開くとどうなんだろう。ちょっとなだれ込んでくる。ここら辺でいいかな。さくらもな、ちょっと魔法の方が使いたいんだけどな。
カミナは攻撃力高いですからね。遊撃部隊として来るか。まずはカミラで、うわー、こいつを狙って、でピキンを発動しましょう。ピキンを、どうだ、何よその程度ではな。くらえ、よしで減らしておいて、あとは奥から援護するわ。ひっと成敗、負けられんからな。マークスはどうだ、あ残るか、こっちだな。そうすると容赦などいらない。最強ペア、突き出してる。よくやった。偉そうだなマークス。龍馬王子に向かって、さあ来い、からくり師勝負。僕がやる。俺の方が全然強い。でもヒットポイント向こうの方があるな。強いんだ。あとこいつはまた自分で倒すか。じゃあサポートします。サンダーソード、うまくいきました。扉の鍵、あそこの宝箱欲しいよ。あ、左のやつが来る。また陣形を整えなくては。マークスを前線に出すでしょ。まずその隣に匠を置く。で、うわ、龍馬がちょっと出遅れてんな。うちの防御の要なのに。こいつ後ろ。そうすると自分を出すか、ここに。で、こいつはここ。OK。こっちの東馬兵は弱えな。お、また扉の鍵だ。両方開けられる。さてさてさて、そうするとまずは攻撃できるやつで攻撃をしていこう。始めるぜ。おお、重なった。マジか。あ、結局倒したからいいんだけど。龍馬で後ろ。相性が悪いとちょっと命中率がかなり下がるな。で主人公で殺す。早くダークブラッドに戻りたいよ。経験値1ずつだからな。あと何体倒せばいいんだ。け、残るな。ちょっと匠だな。攻撃に関しては定評があるよな。マークスは防御力に定評があるからな。ありがとう。オッケー、ここはもう殲滅したか。じゃあ宝箱を取りに行きますか。下ろして、また扉の前に集結しましょう。今度ちょっと赤い扉開けてみようかな。何が起きるか。うわ、敵が出てきた。しまった。まあいいや、宝箱は取っとこう。ウィークです。まあまあ、微妙といえば微妙だな。ここに置いて、匠どこだ？匠をここに置いて、あと下のやつも行くか。ここは龍馬に任せよう。これでいいな。よし、OK。あとは陣形を整えれば。おっ、結構買う。しかも能力下げられた。つえ、ん、こいつ来ないな。ここか。でこいつを棒に踏ませて、ここでちょっとずつ回復していこう。あれ、キラキラキラーンってならない。なんでだ。
まあいっか。じゃあちょっと今回赤い扉開けましょう。で一応なだれ込めるようなまた婦人にはしとくか。青い扉の方にもちょっと人を近づけた方がいいかな。ここに。で夕霧カミラで龍馬ちょっとここら辺に置くか。OK。 扉開けましょう。おお爆発した。痛い。20くらった。どうしたのです。青の扉だと言ったのに。いいですか。次が最後。最後は赤の扉を開くのです。やさ今爆発したもんだって。赤の扉開いたらちょっと常任のこいつで回復させないと。大丈夫か。敵は全然いねえな。よし、とりあえずここで回復をしよう。主人公ここに入れて、こっちここ、射程2まで回復できるんだよね。レオンここのとこじゃ。でこうのこう。 OK。 いやー、ま、あ来た来た来た。マジかマジかマジか。大丈夫か、回復間に合う。おお回復してくね。遊戯とか死にそうだし。ん、待って待って待って、どういうあれなんだ。そうか、ここしか空いてないからもう一旦待とう。ここでもう一旦回復できんじゃないか。おお、いいねいいねいいね。ここで完全に迎えるとだいぶ復活してきたな。すげえな。でマックスで宇宙攻撃して。手加減はしない。さらばだ。よし、でもやっぱりねマックスを前線に出した方がいいから。こいつ攻撃できんじゃん、もしや。あ、できる。攻撃しとこう。サンダーソードってクリティカル出ないんだっけ。射程いくつある。射程1だよな、みんな。よしよしよし。ちょっともういったマークス。無駄無駄無駄。マークスの前では。おお、回復してきた。よし、完璧。さくらもほぼ。龍馬がちょっとな、もともと減ってたっていうのがあるから。夕霧もしやダブルで食らった感じか、これ。そんな感じだな。ちょっとここで待ち伏せましょう。右の敵も。3残るか。まあいいや。クリティカルか。月光が出た。これで倒せるはずだ。いいね。で、あとは龍馬で倒せばバンジー OK。 あんた押しなさいよ。見事だった。ちょ、もう一旦だな。もう一旦待ちで。おお、こっちから狙ってくるか。うお、マジか。貴様ら。よし、これでかなり回復できたからなだれ込もう。いやー役に立つな、このアマテラス。よし、完璧だ。全軍なだれ込め。チャキーン。いや、21じゃちょっと無理だな。うわ、両方食らう。龍馬で倒す。すげえくだな。いてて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 。今さら流星かよ。負けられんからな。さくらで回復しよう。ちょっと龍馬危険だ。え、届く、これ届かなくね。杖リブロを使おう。20か、回復量16レベル。
お、回復を覚えた。うわ、超危険マークがついてんだけど。なんだそうだ。これでいいんです。で、あとの二人は、まあ倒せるっしょ。かなり減ってるからな。当たりさえすればなんとかなる。この程度なんだ。で、カミラはちょっとまた。宝箱開け舞台にならないといけないからな。てかな、増援が出てくる可能性あるからな。カミラと匠とレオンをちょっと護衛につけていくか。コリアン、はい、OK。 無駄。よし、リョーマもマックスも回復した。じゃあちょっと宝箱を開けさせていただきやす。下ろすと。で、匠とレオンをここにつけて、こいつも血をつけていくか。暇だし。運がなかったな。扉の鍵、向こうにもな宝箱があるんだよな。あともう一人、それ誰か持ってなかったっけ鍵。あ、俺が持ってる。うわ、ほら出てきたよ。危ねえ危ねえ。こいつは宝箱でいいや。もう爆炎手裏剣で、こいつはぶん殴る。2回目でコックリキュラが出るんだろうな。痛かったかしら。あ、こいつ足だ。切り込みみたいなの持ってるんだ。サポートするよ。すげえ。うまくいったね。経験値は全然入んないけど。で、ここにいて、一応ちょっと右の舞台に対処しないといけないんで、マークス出すだろう。ここに龍馬を、あ、つけらんねえ。龍馬つけようと思ったのに。一応下塞いどくか。さくら、よし、これでいいや。無駄。鍵をゲット。で、また宝箱を開けつつ、中の歩み、こいつで倒して、勝てるのか。よし。で、そうだな、さくらで攻撃しよう。援護します。こうするしか。で、こいつここにやれば回復できるんじゃないか。あとあの宝箱開けないといけないから、もうここはでも制圧したかな。いや、固めとこう。で、扉が2つあって、青だなこれは。赤の扉とか絶対爆発するもん。またじゃあ扉の前に陣取って、ちょっと回復しつついくか。そうするとキラキラキラーンと。で、カミラここで、で、こいつここに置くと、もう一回回復できると。キラキラキラーンと。で、下ろして、こいつは鍵持ってるからここにいて、主人公一応すぐ行けるようにして、で、こんな感じかな。匠で、左にいてもいいように、ちょっと左の方はこちらで布陣を敷こう。開けて、
ライトニングいらん。であいつはもうそのまま自分で帰ってきてもらうか自力で。もう一旦待とう。でここで、いやーちょっと待って、やっぱり万全を期すべきだな。で同人よし、これで開けよう。なぜなぜ分かったのですか、私が嘘をついたことを。俺は人柱となって自ら赤い扉を開いたからな。みんなで一緒に滅べばみんな一緒になれるのに。それは妄想だよ。ちょっと待ってね。配置的にどうなの、こいつ来るじゃん。いやーどうしようかな、なだれ込めねえよな。だってマークス一旦ちょっと待つか。いけ、こっから狙ってくんのかよ。雑魚か、倒しそう。またみんなで一緒に暮らしましょう、トーマ王ハイドラ様のもとで。やだ、それはお前一人でやれ。弱っ、ミガミックス。てか終わっちゃわないこれ。お、レベルアップした。しかも混合の一撃、よし。どうしようか、救出いらねえな。いやーなんか手裏剣持ってたやついたよな。ミガミックス様、奥の宝物庫には何も残されておりませんでした。敵の巡回に見つかった際に持ち去られたようですな。マジでそんなのあんのかよ、宝が持ち去られてしまった。お母様ごめんなさい、あなたたちを陥れるような真似をしてしまって。そんな、いいんです、分かっています。悪いのはトーマ王ハイドラ、お母様に罪はありません。母様、お会いしたかったです。母様、まあ、さくらったら可愛い顔が台無しですよ。龍馬、匠、ひのかもまた会えて嬉しいです。母上、僕もだよ。あのような突然の別れ、いくら嘆いても嘆ききれなかった。またお目にかかれるなんて。よかった、みんな無事でよくここまでたどり着きました。私はあなたたちの母親であることを誇りに思います。母上、ミガミックス、はい、ありがとう。私を解放してくれて、その宿の神ちゃんと受け取ってくれたのですね。私は信じていました、あなたたちが私を倒してくれると。お母様、いいえ、泣くのではありません。その涙は取っておくのです、仲間と勝利を分かち合う時まで。はい、いいですか。最後にあなたに話しておくべきことがあります。結構しぶといなこいつ、ペラペラ喋るな。私はトーマで生まれた女、そしてあなたはトーマの血を引く王族なのです。何、そうだったのか、私がトーマの王族。はい、そして前トーマ王妃シェンメイは私の姉、私とシェンメイは姉妹だったのです。トーマの呪いのせいでずっと話すことができませんでした。そんな、今はまだ混乱して全てを受け入れるのは難しいことでしょう。でも覚えておいてください、あなたたちの血筋のこと、そして私たちの生きた証を。てかじゃあこいつら全員トーマの血引いてんの。さあ進みなさい、この先に最強の眷属があなたたちを待っています。心して挑むのです、そして必ず生きて帰って。みんな本当にありがとう、私の愛しい子供たち、最後にまた会えて嬉しかったですよ。シュワー、炭酸水になったな。いやだ、どこにも行かないでよ。うう、母様どうか安らかに。あれ、なんか突っ立ってるやつがいる。ギュンターかこれ。私がトーマの王族、てんてんてん。いえ、今はそのことを考えている場合ではありません。白夜のために、アンヤのために、絶対この戦いに勝たなければ。お母様、私はやります。お母様が望んだ平和をこの世界に必ずもたらしてみせます。だから安らかにお眠りください。え、てかなんで最後にギュンター出てきたの、ちょっと意味がわからない、会話にも参加してないのに。はい、というところでまた新たな事実が判明しましたね。実はトーマの血を引いていたっていう。それでは第24章これで終了したいと思います。